足元にたゆむ糸が果てしなく伸びて光る。どこへ向かおうが同じようについて回る。逆らうなと覚悟して遠い記憶が越してついに手に取った震え出したこの振動伝わるいつかの答え合わせ脈打つ胸を叩け。光り合っていたまだ強く強くピンと張ったままで手繰り寄せてまだ強く強くまぶたを閉じ